外見のコンプレックスを解消するには、まずは、自分と外見が似ていて人気のある人を見つけることなんですね。そして、その人の、真似をすることです。外見的な特徴が、一緒だったとしても捉え方が全く違うんですね。人から認められたり、好かれたりするようになれば自分自身の外見にも自信が持てるようになります。皆さんももうお気づきかと思いますが、実は僕はですね、実はカツラなんですという冗談を僕はよく使います。大抵笑ってもらえることが、多いんですけれど、まあ、時々ですね、まあ、真剣な顔をして、本当に驚かれる方もいらっしゃいます。そういう時は、冗談ですよと言うとですね、顔を真っ赤にして、笑ってくれることが多いです。僕はハゲてますけど全く気にしてないですね。むしろ、ハゲていて良、かったなと、思ってます。これも、まあ、自分の特徴ですから、隠すよりもですね、特徴は、利用した方がいいんですね。コンプレックスをですね、どう生かすかは男性と女性で違います。男性はコンプレックスをですね、笑いに変えた方が得することが、多いです。逆に、女性はですね、コンプレックスを、笑いに変えようとするとですね、女性として、見られなくなってしまうこともあるので、まあ、そこは気をつけた方がいいかなと思います。女性の場合はですね、自分の外見的な特徴に合う、ファッションをすればいいんですね。胸が小さいとか太っているとか、背が高いとか、目が小さいとか、まあ、鼻が低いとか、まあ、上げればキリがないほど、まあ、いろいろとあると思います。コンプレックスを感じている人は隠そうとする人が多いんですけれど、隠そうとすれば逆に目立ってしまうことも多いんですね。隠すのではなく、外見的な特徴を利用して、おしゃれを楽しめばいいんですね。その方が自然体で、楽です。胸が小さいことで悩んでる女性とても多いんですけれども、自分に彼氏ができないのは胸が小さいからなんだと、悩んでる人も多いです。それだけで死にたいとさえ思う人もいるんですね。実際どうかというとですね、胸の大きさだけで恋愛やですね、結婚を決める男性はほとんどいないです。コンプレックスを感じている人はですね、自分で思い込んでしまっているだけなんですね。外見的な特徴がある人の方が好かれます。なぜかというと、まあ、特徴、つまりその欠点ですね。欠点は誰でもあるものだから、まあ、共感されるんですね。ですから怖がる必要は全くないんですね。堂々とこれは自分の、特徴なんだと、捉えた方がいいんですね。自分自身をどう料理するかなんですね。この自分自身を料理する腕を上げるとですね、生きていることが、楽しくなります。まあ、実際の料理に当てはめて考えてもらいたいんですけど、高級な食材を使って美味しいものを作るよりも、余り物でですね、どれだけ美味しいものを作れるかなんですね。それが本当の実力です。一流の、料理人はですね、冷蔵庫を開けて、余り物の食材だけで美味しい料理が作れるんですね。高級な食材に頼っちゃダメなんです。外見は誰でも必ず年を取るとですね、衰えるんですね。今のあなたの外見はですね、あなたの人生に用意された食材なんですね。それをどうやって美味しく料理するかが重要なんですよ。自分自身を料理するその腕を磨けばですね、何歳になったとしても輝いていられるんですね。コンプレックスがあるということは、このお金にも変えられない貴重な技をですね、身につけられるチャンスなんですね。
悩んでいる時間はもったいないです。